お手紙付きですね。デイトナ出すが秒針が動かない。まあこれはあれだな、パッと見だな。まあこれは仕方ないよね。こういうムーブだからね、仕方ない。でデイデイトですが、時間をセットするたびに秒針分針が飛びます。これはね、仕方ねえんだよな。これ特性上の問題だから、なんていうのかな、ショックでポンって飛ぶんだよね。これは何系かわからない